早くしなきゃお母様にまた叱られる。 ごめんなさい服は大丈夫ですか何やってんの客に水かけたら承知しないよごめんなさい今の人たちは誰お前には関係ないよそれよりさっさとおけ、OK、を片付けておいで どうしたのこんな夜更けにし静かにしてプラチナ今すぐ逃げるんだ少しでも早くよくわからないわルシオいいかよく聞いてくれお前の父ちゃんと母ちゃんはお前を 身寄りにこの泥棒猫娘に何するんだい逃げんだ 私やっぱり家に帰りたいダメだどうしてまだお母様から聞いたわけじゃないものみゆりのこともルシオの勘違いかもしれないでしょきっと今頃心配してるわ どうしよう黒い服を着たうさ臭い奴らを見ただろう俺の家にも来たことがあるんだ次の日妹がいなくなってた父ちゃんも母ちゃんも何も教えてくれないえ私は病気で不幸があったって聞いたわ 消えちまう病気なんてあるのか俺の家には医者に見せる金なんてないぞ俺はお前と離れたくないんだルシオ どこか遠くに連れていってくれるルシオが一緒ならどこだっていいから。 どこだろうわからないわ私たちこれからどうなるの ここはきれいねもしかして天国かしら縁起でもないこと言うなよ この花はプラチナ早くここを離れようこの花はすべてスズランだスズンそうだこんなとこにいたらスズランの毒で死んじまうぞ ここで眠ったら楽に死ねる 私がこんなに好きでも二人は死んだら生まれ変われるかしら生まれ変わっても一緒にいてくれる イシと一緒にライダは楽しかったでもそれ以上に辛い思い出の方が多すぎるのすべて しっかりしろ。俺は嫌だ。忘れるもんか死んだって。お前のことだけは？